すげえ、なんか韓国みたいな、すごいですよこれ。すげえ、なんか日本人離れした。あ、でもやっぱ平がやってるのは良心的な値段してますね。フランクフルトが150円だし、ペットボトル飲料も100円だし、バカ高じゃない。普通の値段。これならまだ惣菜のイカ串とかもこれ作ってくれるし。ああ、イカうまそう。はい、どうぞ。イカ串が以外の方いたら先にやりますんで、声かけてください。すごいですよ、山になって焼いてる。いいだと。じゃあお会計こちらなんで、イカ串は5分待ってください。イカ串以外あれば、イカ串以外だけの人いたら言ってイください。カ串、イカイカ串、おおおおおおお、あれ？
なんか特攻服の上系がいないですね。なんかすげえ酔っ払って、これもいいかもしれない。みんな場所取り。あ、これいいな。毎日これだったらすごいです。毎日これだったらもう東京越しますね。毎日これがすごいですね。なんかもう屋台の街はしか屋台の街。あ、これいいかもしれない。夕焼けがまた真っ暗じゃないから。すごい、トイレの並び見てください。なんか野郎もあれ並ばざるを得ないタクションのがないからやばいですね、並び。綺麗に並んで。でもそろそろ僕もすごい写真撮ってくださいが出た外人たち。このナンパかこれ。ほら。外国だったらできるかもしれないですね。だからうちらが金髪のあれを見て片言のあれで。そうです。声かければ。そうです。写真ぐらい撮ってくれる。なんか自分らがその外国人だからそれぐらいはいいだろみたいな。なんだこれ。なんか兄ちゃんのあれみたいな。なんだこれ。なんかこういう人たちが川近くで写真撮ってるとなんかガンジス川とかそっち系に思うぐらいの。外国。なかなか迫力のある。これが一眼とかだったら持ってくれよかった。ああ、夕焼けがすごい綺麗で、これ一眼だったら水面の反射もすごい綺麗に。ああ、これはもう完璧なインスタ映えの。おお、すげえ。赤いこの夕焼けとニューミヤクホテルのちょっとこう。すげえ。ああ、これは綺麗。これは綺麗だ。これは来てる。雲の。あ、これはインスタ映え来た。これはインスタ映えだ。これは来た。なんかスマホの方がなんか綺麗。あ、やっぱ色のなんかソニーカラーみたいな。あ、ソニーカラーってなんか青が強い。ああ、じゃあ赤強いの。